スに、詰めかけて、自然と、本日は、天候悪化の予想が、されるため、上げ差し運行となっております。貨物、積み下ろし、次第の、出航となります。日帰り予定のお客様、十分ご注意願います。はい、それでは本線まもなく出航いたします。
利用いただき誠にありがとうございます。船内は禁煙です。おタバコはご遠慮ください。お手洗いは後方にございます。これより本船の設備および救命設備についてご案内いたします。本船には救命胴衣、救命浮きなどいろいろな救命設備を備え、非常な場合におけるお客様の安全を確保しております。救命胴衣は座席の下に備え付けてあります。お子様用、幼児用の救命胴衣につきましては乗務員にお尋ねください。また救命胴衣の着用方法と非常の場合における避難要領は客室出入り口およびその他必要な場所に掲示してございますのでご確認ください。本船にはお客様にお守りしていただきたい事項を各場所に掲示しておりますのでご確認ください。事故防止のために立ち入り禁止場所へは絶対に立ち入らないようご協力をお願いいたします。以上、ご不明な点やお気づきの点がございましたら乗務員へお申し出ください。また船内およびターミナル内にて不審者あるいは不審物を発見された場合はお近くの乗務員へご連絡ください。その際不審物には絶対に手を触れないようお願いいたします。緊急の場合はお手数ですが操舵室までお申し出ください。本日はご乗船いただき誠にありがとうございました。